つけられることが嫌なら死んでも悔しがれ。はい、どうもウプヌスの NGO です。今干潟に来ています。ところで皆さんは買い物の時にエコバッグ使えとか言われたことはありますか？そのエコバッグをですね、干潟に不法投棄したいという衝動に駆られました。あわよくばウミガメがクラゲと間違えて飲み込んで死んで打ち上げられてくれれば幸いです。おらー、ところがどっこい、どうやらここで不法投棄するとペナルティー食らうみたいなんですよね。不法投棄はやりたいけどペナルティーはやだな。ここでしばらく長考した末、健康一匹の人定税を思いつきました。不法投棄からウミガメが打ち上げられるまでのプロセスを現実世界でやるのではなく、アニメーションで表現すればいいのです。要するに適応規制の消化ってやつですね。で、最終的に出来上がったのがこちら。感じでね、結局人生楽しんだもん勝ちですからね。くだらないことでいちいち圧力しちゃってる暇なんかないんですよ。そしたらやっぱり消化しか勝たん。情けない自分を守る健康始めよう一度コミュニケーション。